ね、そう。で、目細めて笑うとね、舞台になった時に、確実にね、目がちっちゃく見えちゃって、目閉じてはるみたいに見えるんですよ。なので、目開けた状態で笑う練習をしてください。これ、練習しないとね、できない内容になっていきます。はい、ではそしたらね、腹式呼吸の方入っていきますので、一回ちょっと皆さん立って練習をしましょう。では、両足を肩幅に広げていただいていいですか？入れて置かないようにしていただきたいので、リラックスをした状態にしてください。そして、内太ももと骨盤底筋ってありますよね。女神の筋肉と言われています。そして、おへその下あたりにぐーっと力を入れる。足開いて立ってるんだけれども、トイレを我慢してるみたいな感じ。そして、太ももから全部力が入ると思います。まずその状態ね。で、去年ペットボトルを加えてやろうかと思ってたんですけど、声を出していいということだったので、ペットボトルなしでいきます。で、その状態で姿勢をよくしておいてくださいね。まず、鼻から息を吸います。お腹にいっぱいいっぱい溜めてください。お腹満タンとなったら、口から、吐けるところまでずーっと吐いていきます。お腹がぴったんこになってるんです。なってますか？出てるよ、人いませんか？大丈夫です。はい。じゃあもう一回鼻からしっかり吸って、お腹がいっぱい膨らみます。そして、吸い切ったら、口からスーッと長く長く、私のところに息が届くぐらい、細く長く出してください。ちょっとね、浮き輪に空気バンバン入れて、ちょっと空気漏れてるときってスーって言うでしょ。あの感じのイメージです。OK ですか？で、これを必ず当日やってほしいんです。で、これやってからスピーチする人と、やらずにスピーチする人って全然違うので、やってからしてください。はい。では、次いきますね。次、スタッカートプレスっていうとこなんですけど、スーワード、こうピンピンと跳ねる感じ。はい、やってみてください。お腹ペコペコしてますか？だんだん顔が怖くなってますよ。笑いながらね。無理ですって言ってくださいね。では次、テンポプレスというところに入りますが、テンポプレスね、私が今から音を鳴らします。それに合わせてやっていくので、まずはOK です。これ、できませんっていう人、今のうちに言うといてくださいね。ユニコ先生が力でいきます。できてないかもいう人いませんか？大丈夫？恥ずかしくないよ。OK ね。はい。では、次参りますね。次ね、ちょっと音が変わってきます。Bで、いいですね。
今日も練習しよう。